こんにちは。お元気ですか？一人暮らしの1ヶ月の生活費、今月も詳しくやっていきたいと思います。先月1月の生活費の紹介になります。いつものように固定費、変動費、社会保険料の順番で説明していきたいと思います。そして最後に1ヶ月の生活費で何にどれくらい使っているのかを円グラフでパーセンテージで出してますので、よろしければ参考にしてみてください。では1ヶ月の生活費いってみますね。そうだ、すいません。先月っていうか12月の前回の生活費を出した時にですね、ちょっと12月末の 2,3 日分の買い物してた分を入れるのを忘れちゃってたんで、先月ね、生活費12万5215円で出してたんですけれども、プラス3829円ちょっと入れ忘れてたんがあるんで、合計で12万9044円でした。一応ね、それ言っときますはい、で今月の生活費いきますね。まずは固定費から、まずは家賃4万2284円。私は地方に住んでて 1K のアパート一人暮らしになります。広さが 25.6 平米あります。でプラスロフトが 7.5 畳ぐらい、ちょっと大きめのロフトがプラスアルファでついてる形になります。なのでね、収納はロフトで結構十分余裕があるので、広さ的にはね 25.6 平米を丸々居住空間として使えるので、一人暮らしにはねちょうどいいくらいの広さなんじゃないかなっていうふうに思います。もうちょっと大きい部屋、もう一部屋くらい欲しいなっていう気もするんですけれども、掃除がめんどくさいとかね、そういうのを考えると結構今ぐらいがいいのかななんて思ったりします。ちなみに駅まで徒歩2分、コンビニまでも徒歩2分、一番近いスーパーも徒歩2分ぐらいで行けるので、立地はすごく便利なところですね。私は車を持ってないので、ちょっとこの立地にはこだわって、お部屋を探しました。もうすぐねこっちに住んで、丸4年になります。はい、では続きまして、電気代ですね。5986円ですね。暖房費がね結構かかったんじゃないかなっていうふうに思うんですけれども、ちなみに前回の、電気代は3278円だったんですね。なので1ヶ月間で2708円上がってるので、ちょっと倍近く上がってるっていう計算になりますね。で1月支払いの電気代は12月使用分っていうことなんでね、12月使用分から倍ぐらい値段が大きく高くなったってことは、やっぱ11月と12月でね電気代使用している料金がだいぶそこで跳ね上がるタイミングだったのかなっていうふうに思います。やっぱりエアコン代だろうなっていう感じですね。はい、続きましてガス代6629円になります。ちなみに前回のガス代は5220円なので、これもプラスで1409円ほど高くなってますね。ガス代はねとにかく高いんですよね。プロパンガスなのでね、なのでね、こんなもんだろうなっていうふうに思ってます。確かね去年の一番高かったのはね8,000弱ぐらいしてた気がします。7,000何百何円とかだったと思うので、ガス代は高いっていうのはねもう分かってるんで、こんなもんだよねっていう感じで、多分来月のガス代はもっと高くなるんじゃないかなっていうふうに思いますね。はい、続いて水道料金3165円。これは水道料金は支払いが2ヶ月に一遍なので、これは1ヶ月あたりにね換算した金額になってます。なのでね2ヶ月分で6330円なったので、その半額っていうことを1ヶ月分にして3165円っていうふうに
ここでは出してます。水道10月11月使用分が12、1月使用分っていう感じになるのでね、10、11月にこれくらい使ったんだなっていう感じでございます。続きまして、携帯電話1000飛び81円。私は楽天モバイルの、一番安いプランかなに入ってるんですけれども、3ギガまでだったらもう1081円っていうプランなんですね。で、私は基本的にはもう外に出ることなくて家に引きこもってて、家での Wi-Fi につないでるので、1081円をね携帯代金が超えることっていうのはまずないっていう感じなのでね、毎月この金額でございます。はい、では続きまして Wi-Fi、5368円。私はソフトバンクエアを使ってるんですけれども、契約がね最初の2年は3679円で、2年を越して3年目に入ると5368円っていうプランなんですけれども、なのでね、2年をね超えちゃって2ヶ月目になります。だからねちょっとね Wi-Fi のどっか違う会社にね乗り換えようとしてるんだけど、ちょっとねめんどくさくてそのままになっちゃってて良くないなと思ってるんですけど、乗り換えるために電話をして、もしくは安くしてくれっていうかどっちかかなっていうふうに思ってます。ソフトバンクエア乗り換えますっていうと金額下げてくれるっていうふうにコメントとかでもねちょっと教えていただいたりとかしたんで、とりあえず何かしらはちょっとしてみないとなっていうふうに思いますね。そんな感じですね。はい、では以上が固定費でした。固定費合計は64,513円。この冬っていうのは水道光熱費が上がるから高くなるんですけれども、こんなもんだろうなっていう感じですね。はい、では続いて変動費の方行ってみますね。まず食材費、2万飛び121円ですね。食材費はだいたい2万前後っていうふうにいつも思ってるんで、こんなもんかなっていう感じですね。ちなみに食費っていうより食材費ですね。自炊をする上で買う材料ですね。お米とか野菜とかお肉とかそういうものなので、外食した分とかお菓子とかそういうのは入れてないです。自炊をするために買った食材費がこの金額っていうことですね。でね、2万いつも2万前後って思ってるとはいえ、なんやかんやでねここ数年やっぱり2万いったら結構高い方だったんですよね。普通に生活してるとだいたい夏とかは安くなって冬は高くなる傾向はあるんですけれども、だいたい1万8,000とか1万9,000とか、それくらい高くてもね結構それくらいだったんですけれども、やっぱりねもう全体的に食品物価が上がってるので、普通に同じように買ってたらこんな感じになるんだろうなっていう気がしますね。ちなみにね、先月の食材費は21,883円だったので、先月よりはちょっと低くなってるっていう感じですね。単純に先月ね調味料とかオートミールとかお味噌とかお醤油とか、そういうストック食品とかね、そういうものを買ったので、ココアパウダーとかもかな。そうだからね、それで単純に高くなっただけっていう感じなので、こんなもんなんかなっていう感じですね。あとね、今月はお米を若干いつもより多く買ったっていうのはありますね。今月はねお米ちょこちょこ3回ぐらい買ってるんですよ。2キロ買って2キロ買って4キロ買ってとかね、そんな感じで、そのうちのね2キロは半年ぐらい備蓄用に保存しようかなと思って買ったのがあります。すぐ食べるんじゃなくて、2キロだけなんですけれども備蓄用に買って、でまた数ヶ月したらまた備蓄用に買おうかなって思ってるんですけれども、消費してね。で備蓄用に買ったのは
脱酸素剤が入ってるお米ですね。真空パックみたいになってるやつですね。それで賞味期限がだいたい1年ぐらいってなってるのが多くて、なのでね買って数ヶ月、目安は半年ぐらいでいいんじゃないかなと思うんですけども、でその頃消費するタイミングでもまた買ってみたいな、備蓄用のも買っていこうかなっていうふうに思ってますね。私はねたまたま玄米を食べるタイプなので、玄米そのまま買いましたけれども、どうなんだろう、私の周りのスーパーではね脱酸素剤が入ってるやつは玄米しかなかったかな。白いお米そもそも探してないから目に入ってないだけかもしれないんですけど、まそんな感じでねストック用にちょっといつもより多めに買ったっていう感じでございます。はい。続きまして、お菓子代ですね。お菓子代は3429円。今回ちょっとね高くなっちゃいました。久々ですね、3000円超えたのは。お菓子いっぱい食べちゃったんでしょうね。何食べたんだろう、ちょっと覚えてないんですけど、先月2596円だったんですね、お菓子代が。先月でもねちょっといっちゃったなって思ってたんですよ。結構夏の間とかはね2000円以内に収まってたりとかしてたんですけども、あんま食べないようにしてたんで、ちょっとね先月あとねどうかな、1月はねちょっと生理が来たのもあって、それでちょっとなんかねお菓子とかジャンクなものがすごい食べたい日があったんで、それで結構ねコンビニとか行ってバーンって買っちゃったとか、そういうのあるかもしれないですね。もしかしたらちょっとここ数ヶ月お菓子代が少なく済んでたのは生理がね更年期のせいで3、4ヶ月ちょっと遅れたっていうかなかったんで、それでこの生理の時に起きるこのおかしな衝動が起きなかった、結果お菓子代が少なくなったっていうのはあるかもしれないですね。そんな感じでちょっとお菓子食べ過ぎちゃったっていう1月でした。はい。続きまして生活用品は1946円ですね。これは少ない方かな。生活用品はね結構ストックしてまとめて買ったりとかするんで、平均値がいつもないっていう感じなんですけども、今月はあんま買わなかったみたいですね。続きまして医療健康、何かね健康に関することにお金を使えればよかったんですけど、普通に生活してるとここは0円になっちゃいますね。10月でねスポーツジム辞めたんで、なんか健康に関する活動というか、何かちょっとここにね少額でも入ってくるように何か意識できるといいなっていうふうに思ってますけれども、今回もここは0円っていうことになります。では続きまして外食カフェなんですけども、数ヶ月ぶりにここがね金額入りました。500円。外でコーヒー飲みました。なんかね外でお茶しに行こうとか思って出かけたんじゃなくて、ちょっとね郵便局に行く用事があったんですね。で郵便局までとことこ歩いてって用事済ませて、その帰りにそうだせっかくだからちょっとコーヒー一杯でも飲んでこっかなと思って、カフェっていうかね本当に豆が売ってて、カフェスペースもねこう長居するような感じじゃないんですよ。でもなんかいい感じのところがあって、一人で来てパッとコーヒー飲んで帰るみたいな、そういう可愛い感じのカフェがあるんですけれども、そこに行ってコーヒーを一杯頼んで、こうのんびりそこに置いてある本とか読みながら店員さんとね適当にちょこっとお話ししたりして、それで帰ってきました。なので、今回はねこの引きこもりの生活から一歩だけ外で何かができたってことでね、ここに500円入ったので、これはよしというかねグッドポイントというかねになります。なので月1くらいで
カフェでもランチでもいいから、なんかこう自分で行動したいな、行きたいなっていう風な気持ちが起きるようになるといいなっていう風に思ってるので、毎月ねここに1回のカフェ代とか1回の外食代、1,000円前後とかねが入ってくるようになると、私も元気になってきたバロメーターになるんじゃないかなと思って、ここはできるだけ外に行きたいなっていうふうには思ってます。ちょっと頑張っていくくらいのね意識でいいかもしれないですね。はい、では続きましてコーヒー豆代ですね。コーヒー豆はね結構まとめ買いしてるんで 400g ぐらいねいつも。なので2ヶ月に一遍ぐらいなんですけども、今回はねそこのさっきコーヒーを飲んだカフェでコーヒー豆もついでに買ってきました。100g 買ってきました。100g880 円でしたね。これ動画の中でもこのコーヒー豆使って飲んでるのがあったんですけども、美味しかったかななんかすごい上から目線ですいませんって感じだったんですけど、いい生豆使ってるんだろうなと思ったんですけどね、焙煎はねもう一声っていう風に思いましたね。なんか本当ごめんなさいって感じなんですけど、場所とかも言ってないのでちょっとあれなんですけど、すごく基本的に美味しいんですよ。美味しいし、そこのカフェで飲んだコーヒーもちゃんとスペシャルティーコーヒーで美味しいんですけれども、コーヒー豆の焙煎はもうちょっと狙えたんじゃないかなっていう気がしました。すんごい上から目線ですいません。ちょっともうこれ以上言うのやめとこう。いいや、そんな感じでねコーヒー豆でも美味しいんですよ。すごく買ってきました。はい、続きまして、交際費と交通費ちょっと一緒にしちゃったんですけども、これは安定の0円で1月もねいつも通りお家にこもって誰も会わずに過ごしてましたはい、では続いては娯楽レジャーっていう項目に5,900円ってなってますけど、これ娯楽レジャーなのかちょっと分かんないですけども、Amazon プライムの年会費が引き落としされてましたね。アマプラですね。映画とかこれで見れたりとかするんでね、一応ねこれは年間でこの金額なのでいいかなっていう感じです。 Amazon でなんか頼む時とかもねちょっと早く来たりとかするので、これはいいんじゃないかなっていうふうに思ってます。で最後に美容衣類ですけれども、これも安定の0円。基本的にここに金額が入ることはいつもないなっていう感じですね。これもね特に外に出かけてないし人にも会ってないので本当に必要ないんですよねはい、そんな感じでこんな感じでございました。というわけで変動費は32,776円でございました。なんか今回変動費いつもこんなもんだったかな、3万円台そんなもんですね。いつも結構夏とかは3万円切ってる2万7千とかなんで、そうですね、変動費はいつも3万前後っていうことなのかな。ということでございました。はい、続きまして、社会保険料ですね。国民年金0円ってなってますけれども、私は全額免除の申請をしているので払ってません。もう払ってない期間がね2年間過ぎてしまいました。払いたい効能はね確か10年くらいかなできたと思うんですよ。ただ2年だったかな、2年過ぎると若干ちょっと効能が高くなるんですけども、大した高くなる割合じゃなかったんで、今ちょっとそのまんまにしてますけども、今ね私がやってるタスクがねもうちょっと安定したら、安定できるのか分かんないけど頑張ってちゃんと収入が得れるようになりたいなと今悩みに悩みまくってるんで悩みに悩んでどうしようか考えてるんで、本当に頭を抱えてるので
どうにかこうきちんとね収入が得られるようになりたいなっていうふうには思ってます。ぶっちゃけ11月ぐらいから少しずつ収入が出たんですけども、12月はねラッキーパンチっていうのかな、結構いい収入が出たんですよ。でもその後自分の中でこうどうやっていくかっていうのがね、なかなかアイデアが出なくて、ちょっとだんだんこう尻すぼみというかね、こう収入が全然こう低くなってきて、自利品状態なので、ちゃんと続けてしっかり収入が得られるようにちゃんと仕組みを作っていかないとなと思ってるんですけど、ちょっとまあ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 って感じでございますはい、ということで国民年金はそういうわけで効能じゃないや、全額免除の申請をしているので0円ですね。はい、続いて国民健康保険健保ですね。これは2100円で第8期分かな。まあいいや、もう何期かちょっと分かんないけど、とにかく毎回これくらいの金額なんですね。やっぱ前年度に収入がすっごく少なかったので、この金額でございます。はい、以上が社会保険料で、健保しか払ってないので2100円でした。では続きまして、特別出費ですね。これもね今回もあるんですけども、火災保険ですね。賃貸契約とかするともうセットみたいについてくるのあるじゃないですか。2年に多分どこも大体2年に1回ですよね。その2年に1回のやつが来たので、なんか振り込みのハガキが届いたので払っときましたということで、火災保険が1万8000円今回かかっちゃったよっていうことでございます。ということでこれで全部生活費は言いましたかね。それでは、1月の生活費の総合計ですね。合計は11万7389円でしたね。だいたいいつも10万前後なんですけども、今回は特別出費のね火災保険があったので、その1万8000円分を抜くとねだいたい10万くらいっていうことで、いつも通りかなっていう感じでしたね。はい。特に今回感想っていうかね、やっぱりこう一番日常でお金使うのってスーパー行って食べ物買う時じゃないですか。お金使ってるなって感じるのって、そうするとやっぱり食材費が高くなってきたなっていうのがあれですよね。全体的に高くなってきてるので値段が変わってないものがないくらいですよね。高くなった割合は結構違ったりとかしますけれども、そうするとやっぱり食材費って2割ぐらいは普通に同じように買い物してても上がっちゃうんだろうなっていうのは感じてますね。でやっぱりね感じるのはお米とかねすごい高いじゃないですか。すんごい高くなったじゃないですか。倍とまではいかないですけど倍近い、多分感覚的に 1.8 倍ぐらいかな、2倍まではいってないけど 1.6 から 1.8 倍ぐらいの金額にはびっくりするほど高くなってますよね。だから今回こうやってお米とかがすごい高くなったおかげでというか、そういうお米に関することとか農家さんのこととかがね注目されて、実はこのお米農家さんとかはねすごいもう生活できないような金額で農業されてたとかね、そういうお話の情報をよく見るようになったんですけど、それでそうなんかとか思いながらね、こういろいろ減反計画とかねずっと前からやってきて昭和くらいからもうやってましたよね。で
それでこのお米の価格に対してのこのなんていうんですか、政府の調整みたいのって入ってこなかったんかなっていう、それの方が不思議なんですけどね。なんかわけわかんない減反の方に変なお金使って、米作らない方が普通に生活できるみたいな感じに、補助金みたいなやつでしたっけとかでなるとか、わけわかんないことをわけわかんないままやってきた結果がこういうことで、お米の価格とかもある程度こうなんていうんですか、こう波がないようにこうそういう政策でそこは介入とかしないのかなみたいなちょっとね、まあそういうことをいろいろなんだろうなって思うことが多いなっていうふうに思いましたね。まあいろいろ、まあ、米不足とかね、備蓄米出さないとかね、それから、まあ、今回のちょっと想像を超えてきたお米の高騰、価格の高騰とかで、なんかそうするとやっぱり JA がやばいんじゃないかって私思ってたんですけど、ピンハネって言わないかこれなんて言うんだろう、まあ中抜きの度合いがすごいのかなとか思って、まあそれもあるみたいなんですけど、なんかいろいろネットサーフィンして検索とかしてたら、なんかJA の中抜きの割合が大きいっていうのもあるっぽいんですけれども、それ以上に業者が今回の米の価格がね、去年の夏の終わりぐらいからそういうのが起きた後、まあね、そこで儲けようとして米を買い占めてる業者が結構いるっぽくって、それでお米農家さんもJA に出すよりも業者、まあそういうバイヤーがねなんかやってんでしょうねに売った方がちょっといいみたいな感じでね、なんかそういうのがまた起きてるらしいとかね、そういうなんかやっぱりこのお米の価格ってどうにか政府が介入してそういう価格を支えるところとかになんか買い支えるってだけじゃなくて、なんかこう法令でなんかいいの作れないのかなって思うんですけど、多分作れないのかなっていうより、そもそもそうする気がなくてそんなことしてるんだろうけどっていう感じなんだけど、やっぱねお米とか来ると本当困っちゃうなっていうふうに思うんですよね。私本当に小麦粉食からメイン米に変えようとここ数年こうしてて、小麦粉のパンとか麺とかパスタとかうどんとかねは嗜好品っていう位置づけでやってきて、まあ、できたら米粉パンとかをね自分でもなるべく作りたいなとか思って、そういうベーカリー探したりとかしてたくらいなんで、そこにして米の価格を上げられ、さらに価格が高いだけじゃなくてなんだ買えないっていうことまでされてしまうと、ちょっと私の健康をどうしてくれんのよっていうことになってくるんで、本当に困っちゃいますよね。買えないとか、野菜も高くて、何でしたっけ、あと食料供給配給なんとかなんとかっていうのも出たじゃないですか。この前ちょっとなんかこの前ちょっと喋ろうかなと思ったんだけど、ちょっと喋ったらあのすごいネガティブなことしか言えなそうだったんでなんか言うのやめたんですけどなんかそういうわけわからんこう法令とか出てきて、なんかそういうのを考えると私またいろんな妄想しちゃうんですよね。ついに兵糧攻めが始まったかっていうイメージがすごいこう起きちゃって、自分が城の中に籠城とかしてて、まあ、これいわゆる日本という名の城ですよね。そこに日本人が籠城してて、こう敵が攻めてくるっていうより、実はじわじわと兵糧攻めを実はもう何十年もかけてしていてみたいな、その輸入お金の部分でもやっぱり日本にね外国の小麦とかいろいろ買わせるとかね、まあいろいろあるんでしょうけど、まあそれを言ったら日本もね小麦とか昔は結構作ってたみたいですけどね、小麦とか大豆とかね、
小麦大豆なんて今ほとんど輸入しかないじゃないですか。なんか国産の方が希少で珍しいみたいな感じで、でも昔は小麦とか大豆ってすごく日本で作ってたものらしいんですけども、そういうのをね、買え買え買えって言われて輸入せざるをさせられてっていうことなんでしょうね。でそのお金の問題以外に、あのあと輸入に頼って結果的にこう自給率も下げられるし、さらに輸入品の中だと、私が前から気になってたのは、小麦粉とかだと外国産だと農薬すげえっていう問題があるじゃないですか。そこってね、なんか分かってるはずなのに、そんなにこう健康問題のところでは取り上げられてなくて、普通にパンはパンとして扱っちゃってたりとかするから、小麦粉そのものに対して農薬やばくて、その日本人ががんが増えたっていうのはそれもだいぶ多いですよね、きっと。その発がん性物質とかも、あのその輸入小麦っての農薬とかってすごい入ってるし、ヨーロッパとかだともう結構その農薬とかって禁止されてるものだったりするじゃないですか。なんだっけ、発がん性のなんとかグリポグリホサートかグリホサートとかはもう発がん性物質がっていうのがすごいもうはっきりしてるんで、ヨーロッパとかでは禁止されてるんですよね、その農薬とかはね。であと輸入小麦はポストハーベストって有名じゃないですか。そうそう、ポストハーベストもすげえかかってて、輸入するからその間にこのカビたりとか、こう菌が繁殖しないようにとか、その防腐剤みたいなもんですよね、ポストハーベストって。だからそれとかもすごいかかってて、それを食べるって、だからもう輸入でめっちゃアメリカとかの小麦買わされてるし、お金の問題だけじゃなくって毒食わされてるしみたいな。でさらに最近はグルテンとかのね、問題とかもあるじゃないですか。グルテン自体が結構、グルテンって別に毒じゃないですけども、そのもの自体が結構取りすぎることによって花粉症とかね、それもそうですね、それも結果的に腸内環境を乱して大腸がんの増加にも絶対関わってると思うし、だから健康兵糧攻めという名の、ただ単に食べるものがないだけじゃなくて、化学物質ですよね。あウェポンですよ、ウェポン。それもだからそういう形でももしかしたら戦争は起こっているのかもしれませんね。日本人のその健康被害は実はっていうか絶対明らかですよね。こんだけ輸入小麦普通に昔に比べて食べてるし、健康被害っていうのはね、あの別にパンが原因で大腸がん超増えましたとかね、そういうのって別にその相関性がそれだけじゃないでしょみたいな、何とでも言えるからでも絶対食べてる量とか、その自分たちが摂取してる毒的な内容でこう摂取してる割合が多いものを考えたら絶対小麦粉ですよねって思うので、そういう意味では、そういうのもあって、私のメインの主食の米をね、たくさん農家さんに作ってもらって、たくさん価格も安定して、農家さんがね、でもやっぱ大変だったら、もうこう JA とかを介さずに直接こう購入とかしたら、やっぱねJA っていうか中抜きされるのもね、そのブローカーじゃないや、バイヤーとかが買い漁ってるっていうのもちょっと気になるし、そうしたらやっぱ知り合いとかから直接買うっていうのが本当に一番いいし、なんだったらその知り合いじゃなくても、その農家さんが JA とかに卸してる金額よりもちょっと高く買えばお互いウィンウィンなわけじゃないですか。これすごいこう短絡的な考えですけれども、JA とかもしくはその業者に売ってる金額とかの
この中抜きの金額を考えなければ、農家さんは高く直接消費者に高く売れて、消費者は販売店で買うよりもそれでも安く買えるしっていうことになるので、まあね、なんかね、もうそういう感じでいけたらいいなっていうふうに思うし、まああとは若い人とかが米農家さんになってくれたらいいけど、今の仕組みだと米農家が儲からないからなるのが難しいっていうのもあるのでなんかもう農家になる前に直接もう買いますっていうこのコミュニティを作って、その中で手が空いてる人が作ればいいんじゃないかなって思うんですけども、もちろんね、この素人がいきなりできる話じゃないので、でも世の中には手空いてる人いっぱいいるんで、実は手空いてる人いっぱいいると思うんですけどそんな感じでこの体に良いものを食べたいし、なんだろう、できたら小麦とかもね、私も買う時パンとかもね、国産小麦のやつちょっと高いけどできたら買いたいなと思って、そういうのをめっちゃ裏側とか見ますね。100% 国産小麦のやつなんてちょっとなかなかないかもしれないけど、セブンイレブンの金のシリーズの食パンとか国産小麦だったような気がするんですけど、そうそう、どうだったかな。そんな感じで小麦とかね、できたら日本で作っていくのが多いといいなと思ったりとかしますね。あとグルテンもね、国産小麦の方が少ないっていう風に聞いてますし、だからちょっとグルテンが少ないっていう意味でも国産小麦、それ以上にとにかく農薬ですね。農薬が入ってない、全く使われてないかどうかって言ったら育てる時に若干使うかもしれないですけども、結局輸入する時この腐っちゃうからとかいう理由で巻きまくってるポストハーベストとか、そういうのは明らかに絶対使ってないと思うんで、ちょっと知らんけどね。でも多分ポストハーベストっていわゆる防腐剤だから、こう輸入する時にこのカビとか生えないようにっていう風に使ってるので、収穫してから使ってるやつなのかな。そう考えると恐ろしいですねそうそう、だからそういう意味でも国産の小麦を育ててほしいし、そういえばね、小麦やっぱりなんだっけ、なんかね YouTube で元農水省の先生、山田雅彦先生っていう先生が喋ってるのを最近ちょっと見たりとかしたんですけれども、昔の日本は米を作ったらその次の年とか裏作で小麦とかを育てたんですって。で小麦を育てると二毛作っていうのかな。で小麦を育てるとさらにその次の年はまた米に戻るんですけども、全然収穫量とかも落ちなくてすごいいい感じだったんですって。でさらにこれ三毛作っていうのかな、米小麦の後さらに次の年は大豆を作ると、その大豆を作ることによって土に窒素がこうできるっていうの、定着する、分かんないけど窒素が土に含まれるような形になるんで、その後米を作ったりとかするのにすごくいい循環で、この米小麦大豆をこう作るっていうのがすごい良かったんですってごめんなさい、ちょっとふーんって聞いたの、なんとなくふーんって聞いた感じだったんで、本とか読んでたらもうちょっとしっかり咀嚼して頭に入ったんでしょうけど、ちょっとふーんって聞いたのをそのまま話してるんですけど、なので窒素とかってね、今はこう化学肥料でこうわざわざこう撒いたりとかして作物がよく育つようにってしてたのを、そんな化学肥料なんかまかなくてもね、この三毛作っていうのが、三毛作っていう言い方があるのか分かんないけど、とにかく米、その後に小麦、その後に、大豆っていうことを作ることによってすごくこう収穫量とかも落ちずに
土の状態もよく、すごくこういい感じで、とにかく食料自給率とかもね、昔は 80% とかでそんな感じだったんですって。だからその頃はこの輸入小麦とかじゃなくて日本の小麦とかもたくさんあるわけだから、あれですよね、このポストハーベストとかをたくさん摂取しなくても済むし、兵糧攻めにね、合うリスクも少ないじゃないですか、自分のとこで作ってるんでね。だからそういう時代がやっぱあったんだなと思って、なんかそれでなんとなく思い出したんですけど、私が小さい頃に、なんか私が住んでるところはまあまあ田舎だったんですけれども、大豆をね、なんか自治体でこれ作ってください、お金出すんでみたいのがあったっぽくって、こう自分家の住んでるエリアでね、結構余ってる畑で大豆をすごい作った時があったんですよ。でそこにある大豆は誰でも好きに持ってっていいですっていうね、ちょっと今から思うと面白かったんだけど、そういうのが出て、だから自分家の畑とかじゃなくって、その自治体がここで大豆作ってって言われて大豆を作ったところで、大豆が収穫時期になったら自分家の畑じゃないのにそこに勝手に入ってって大豆取ってっていいっていうね、そういうのがあったんですよ。それってなんだろう、この結局畑のこの土壌を良くするためにもしかしたら大豆作ったんですかね。今回 YouTube で山田雅彦先生が言ってた大豆作った後窒素がいい感じに土の中にあってみたいな、それだったのかちょっと分かんないんですけどそうそう、まあとにかくね、日本はそういうふうにこう農業とかね、その収穫するような土壌とかね、水田とかね、そういうのがすごくいいらしいんですよね、日本っていう土地は。こんなにね水が豊かで、この日本って森林森が 70% でしたっけ、ちょっと忘れちゃったんですけど、とにかくこんな自然もあって水も豊かでっていう国なんですよね。だから本来だったら兵糧攻めなんてありえないくらい物が穀物とか取れる国っていうことなわけじゃないですか。だってよく考えたら砂漠の国とか見てみなさいよみたいなね例えばエジプトとかね。でもね、確かねエジプトってね、食料自給率ちょっと忘れちゃったんですけど、そこそこ高いんですよ。あんな砂漠の国なのに自分たちであのなんかこう水をちゃんとそういうのを人力でちゃんとそういうところを作ってちゃんと収穫とかしてっていうのをやって、どうにか自給率ちゃんと上げてって、日本なんかより確か食料自給率全然高かったんですけども、っていう風に砂漠でもそんなに自分とこで食料を作れるのに、こんなに水と森と大地がある日本でそれできないわけないので、できないなってない理由は結局はその政策とかで、たくさん輸入させられて農業できないように日本のお偉さんがよく分かんない政策を何年もやってきて、で農業やってる人が生活できないような感じになってみたいな感じですよね。ただ逆を言えばラッキーなことになんかこういざとなったら自然の恵みである程度食料は人間その気になれば食料は確保できる大地に住んでいますっていうことなんですよね。前回か前々回もちょっと言いましたけど、日本ってどこに住んでても絶対農業とかできるじゃないですか。その地域によって向いてる作物とかは違うかもしれないですけれども、エジプトとかみたいにここ砂漠地帯ですとかね、ここ全然作物全く何も育てられませんとかね、なんかそういうのってないので、大体どこ住んでても自分でやろうと思えば家庭菜園で何かしら育てられんなこの辺でみたいな絶対あるじゃないですか。だから、住んでるところはすごく恵みが多いところなはずなんだろうなと思うので、ちょっと本気出せばできるので、
家庭菜園レベルで本気出すのがいいんじゃないかなって思いますね。なんか毎回言ってるんですけど、もう食料自給率の数字に乗ってこないようなところで個人がもうね、なんかこうもうちょっとなんか育てるとか、なんかそれ言ったらね、ごめんなさい、なんかまた思い出しちゃったんですけど、話が飛びまくるんですけど、畜産とかね、お肉とかっていう話で言ったら、こう例えば農家さんとかでも害獣とか鹿とかイノシシとかね、で作物が荒らされるとかであるじゃないですか。で地域によってはこうハンターさんがね、猟師の人がね、そういうのをこうイノシシとかこう撃って、こうその駆逐するって言ったら言い方悪いのかな、こうやっつけるじゃないですか。でそういうのをちゃんとジビエのお肉としてちゃんと消費できていけばすごくいいなって思うんですけれども、私ね、今まで漁師さんが足りないんだと思ってたんですよ。ハンター不足それでそういう害獣とかもちょっと駆除できないのと、ジビエとかもそもそも漁師さんがあんまいないから、あんまりこう食卓に並ぶほどはこうビジネスとしては成り立たないんだろうなって思ってたんですけど、なんかの記事で最近読んだのだと、なんかその害獣駆除でこう漁師を募集してて、そこでこう漁師さんとかがこう漁をしてイノシシとかね、鹿とかそういうのを駆除した後に食肉として再利用したいじゃないですか。でも食肉とかにできてるのって1割ぐらいって書いてあったんですよ。ちょっとそれ見てめっちゃびっくりしちゃって、せっかくこのイノシシさんとかをね駆除したら、それはやっぱり食べてあげないとって思うし、まあ余計に畜産とかで豚さんとかを育てて、そういうのだって牧草とか育てるのにすごいお金かかるとかいろいろあるじゃないですか、肥料の問題とか。だからできたらその害獣駆除でそういうイノシシさんとか全部ジビエとしてね、結構ジビエ料理とかもそこそこ流行ってると思うんですけど、できたらいいのになって思ってたんですけど、その1割分駆除した動物の1割分ぐらいしかこうちゃんとお肉に生造生成なんていうんだあれ、そういうのができてないって書いてあったんですよね。だからそれはね、要はそのジビエの肉にこうしてそれを製造販売するような、そういう業者とかそういう人自体が全然足りてないらしくて、加工業者っていうのかな、そうそう、加工業者そもそもいない、個人レベルでやってるっていう感じなんじゃないかな。なのでそういうのもいないらしいので、なんかね、それもちょっともったいないなって思ったんですよね。だからこの日本のね、この作物とかいろいろ大地の恵みもあって、動物さんも結構そこでいて、でその循環、食物の循環ね、お肉とかもハンターさんが足りないんじゃなくて、ハンターさんが駆除したお肉はその食肉として加工される、それがないので残念ながら9割くらいが廃棄になってしまっているっていう残念な記事を見たんですけども、そうそう、だから、それももったいないなと思ったけど、そういう動物さんたちが生きてるようなこの恵み豊かな森林がある、水があるっていうのが日本なんだなっていうふうに思ったりとかしたので、だから食料っていう観点で言ったらめっちゃポテンシャル高い国なんだろうなっていうのは思ったりとかしました。なのでね、できたら米をたくさん作るためにも二毛作三毛作、土壌のためにも二毛作三毛作、それで輸入じゃない小麦と大豆もね、輸入小麦じゃない国産小麦、国産大豆が使われてきたら、結果的に日本人の健康寿命がね
伸びるので、大腸がんとかね、そういうのも減るだろうし、いろいろこう農薬とか、グルテンとかもですけれどもね、この免疫異常における疾患とかも減るんじゃないかなって思ってて、あとね、結構こういうのメンタルにも関わってきてるはずなので、そうすると全体的に元気な人が増えて、そうすると結果的に生産性も上がるのでっていう風な、また妄想をしたっていう話ですね。結構単純にこうだからこうじゃないっていう妄想なんだけど、意外とこういうなんかこう単純なことなんだろうなとは思いますね。それにいろんな利権とか、いろいろ国際問題とかね、ちょっとよくわかんないことが絡んで、そういうことが起きてるんだろうなっていうふうに思ったりとかしましたね。そんな感じでちょっと結局着地点が自分でもよくわかんないんですけど、なんか言いたいことを言って終わりにしたいと思います。ということで、それではまた。